念に乾杯。なぜか僕は壁に向かって重い気分。壁にはウイグルとの書道がかかっている。そこに書いてあるのは、ふるさとが平和であれば顔に淡い弱さが見えてこないと書いてある。自由な国での複雑な気分。壁に向かって平和を願う僕の姿。いつかまたガラスの乾杯の音。僕の願いに乾杯しているように聞こえてくる。自由な国での複雑な気分。壁に向かって平和を願う僕の姿。いつかまたガラスの乾杯の音。僕の願いに乾杯しているように聞こえてくる。聞こえてくる。